どうも、時丸です。息してますか？今日一杯目のネスカフェゴールドブレンドです。ちょっと遅めなんですけどね。一杯目が一番うまいね、やっぱりネスカフェは。二杯目はちょっと微妙になってくるけど。今日雑談です。雑に聞いてください。アイスホッケーとかしながら、クリケットとかしながら、ノーテロップで、いきますんで、で、ネスカフェにはもちろん、シロップは入っていません。ノーシロップです。ノーテロップのノーシロップ。ノーテロップのノーシロップでいきますので、はい、そういう感じです。はい。今日ね、ランニングして、いつも通り朝執筆をして、ランニングをして、ほぼほぼもう老後のような生活をしてるんですよね。もう長らくです。もうこの YouTube 始めてからかな。やっぱりYouTube ってある程度時間ないとできないんで、もうYouTube やり始めた時点で老後というか、なんかそんな感じですね、もうね。で、このね、今日久々にね、Die with Zero。ビル・パーキンスという方が書いてる Die with Zero です。かなり大ヒットしてるんで、一度は読んだことがある方多いんじゃないでしょうか。これを今週はね、ちょっと久々に読み返してみたんですよ。僕も出た当時ね、2020年に読んでるんですけど、改めて、読み返してみました。で、結局ね、書いてることっていうか、ただ単に読むだけじゃ面白くないんで、やっぱりその自分がやってるそのエクストリームミニマリズムとか、あとは禅とかね、あとヨガ、そして仏教的にこれを解釈できないだろうかっていう、ちょっとそういう批判的なアプローチで読みましたね。で、読んだことある方はわかると思うんですけど、なんかただ単にその富裕層のたわごとだっていうか、なんかそう感じる人も多いんじゃないかなと思って、というのも、この作者のビル自体が基本的に富裕層なんですよ。で、日本円ではわかんない1億2000万ドルだったかな。だから多分ね、200億とか、そんくらいの資産を持っているような、多分変動してるんで、今いくらかわかんないですけど、正確には。とにかく富裕層で、で、印象的な描写があって、で、カリブ海の島を貸し切りじゃないけど、そのカリブ海の島のホテルを貸し切って、で、自分の友人とかね、親類だけを呼んで、自分のバースデーパーティーを1週間開催したみたいなね、なんかそういう話があったりとか。だから結局お金をね、死ぬまでに全部使い切ろうっていう話が根本ではあるんですけど、でもそれってまず使い切るまでに貯めなきゃいけないっていう前提があるじゃないですか。だから、それができてる人ってどれくらいいるんだろうなっていうね。だから多分、そこがね、ポイントになってくると。ただ、多くの人にこれが刺さった理由というのは、やっぱりそれだけじゃなくて、思い出を大切にしようとか、なんかそういう他に書かれてる思想ですね。例えば、その思い出が大事ってことだったり、若い頃は経験に投資をするとか、あるいは若い時こそリスクを取らなければならないとか、で、さらにはそのリスクの非対称性を考えるとかね、リスクを取らないことがリスクになる場合があると。で、これはどういうことかというと、何かね、自分がチャレンジをしたとして、そのチャレンジのおかげで大きなリターンを得られると。でも、そのチャレンジをすることで損失が少ないっていうね、そういう状況が、あるわけですけど、そういう、つまりリターンの方が明らかに大きいのに自分で挑戦をしない、飛び出さないっていう、チャレンジをしないっていう状況が、何回か多分起こるわけですよ。人生では。だからそこに飛びつかないことこそが実はリスクになるんだっていう話だったりとか、で、あとは子供に対してその相続を、死んでから相続をするのではなくて、生きてる間に適切な時期にお金を与えていく方が、両者にとっていいとかね。
だからなんかそういうところで、一番最初そのアリとキリギリスの話で始まるんですけど、まあ言いたいことっていうのはだからその、お金をその持ちすぎているっていうか、あまりにもその不安とか将来のために蓄財とか資産を貯めること、そっちの方に注力しすぎだっていう、まあそのつまりバランスが崩れていることに対しての警鐘みたいな、なんかそういうところなんですよね、多分一番言いたいところは。だから、まあそこはいろんな解釈があるわけですけど、で、まあでもそもそもその、貯めなきゃいけないっていうか、貯めた上で使い切らなきゃいけないっていう、まあそこの前提があるわけですけど、それを考えたときに、まあこの本の中で推奨されているのは、もう45歳から資産を切り崩せっていうね、そういう感じなんですよね。45歳から60歳の間にはもう資産を切り崩し始めなければならないっていう。で、これね、45ってなると僕もうそろそろかなっていうか、なんかもうそろそろ崩さなきゃいけないんじゃないかなっていうことを考えたりも、しましたね。だからなんか、そろそろなんかそのこう資産を切り崩すムーブが出てくるんじゃないかっていうか、だからもう明らかに、こうなんか金ピカのね、こうネックレスとかをし始めるとかね、僕が。で、なんかロレックスとかをこうジャラジャラはめまくるとか。なんかそういう感じになったら、あ、こいつ切り崩し始めたんだなっていうね。でもその切り崩し方はすごく間違ってますよね。なんか、多分やっちゃいけない方向で。でもなんかその、ジャルジャルのね、こうなんかネタにもなりそうな感じ。45歳になって資産切り崩し始めたやつ、みたいな。なんかね、なんかそういうちょっと滑稽な感じも感じたし、でもなんか僕の周りとかにも多分もう45過ぎてる友達とか、先輩とか結構いるから、だからもしかしたらそのムーブは、その資産を切り崩し始めてる人のムーブなんじゃないかなって人が、なんかちらほらね、やっぱり出てきてるんですよね。だからそれちょっとダイウィズゼロ読んだのかなとかね、そういうことも考えたりとか。でも、なんかそれをね、その僕がそのエクストリームミニマリズム的にそれを解釈するのであれば、もっとラディカルな批判をするのであれば、結局、そのお金を貯めて、で、それを死ぬまでに綺麗に使い切るっていう。で、結局そのみんな働きすぎだってことを言ってるわけですよね。働きすぎていて、そのお金を貯めるために若い時に働いて、で、本当はそこでいろいろもっと貯めすぎなければいろんなことがそこで経験ができるのに、それをね、しないままにお金だけ貯まっていってそれを使い続けるっていうフェーズに行くっていう。で、それはだから、結構西洋的な考え方だなと思うんですよね。結局その、数字の話でしかないし、資本主義の経済にすがっている。だからつまり、すごく西洋的な話なんだなって、まあ読んだ時に思ったわけですよ。それが西洋的であれば逆にその東洋的なアプローチがこの本で可能だと。で、つまり、それは、その、死ぬ時にゼロにするんじゃなくて、最初からゼロで生きていくっていうか、die with zero っていうよりも、なんか、live with the zero って感じかな。live with the zero って感じでね。ちょっと言いづらいけど。日本語で言うとlive with zero ですよね。なんかそういう感じなんですよね。で、思い返してみれば、僕の20代の時ってそうだったなって思うんですよ。本当にもう何も持っていなかったんで、で、貯金もなくて、本当にその日暮らしのアリエッティ、時丸田中っていうみたいな感じ。もう写真と音楽、ひたすら日中は写真やって、夜はクラブに音楽を聴きに行く、遊びに行く。で、給料が入ったら、それで、旅に出たりとか、写真集を買ったりとか、あるいは友達と飲み食いして、で、もう、月の終わりにはもうそれ全て使い切るみたいな。そういう生活をしていましたね。で、むしろそのマイナスっていうか、借金の話とかもしてますけど、カードのリボ払いで、
カードローンもあったりして、その支払いに追われるみたいな。そんな感じ。で、今考えるとものすごく苦しかったんですけど、でも同時に、すごくね、生きてたなって思うんですよね。その、持たない暮らしをし始めたのも、まあそこから逃れるために物を捨て始めたわけですけど、でもその時の、やっぱり友達と遊んだこととか対話とか、聴いた音楽とか、撮った写真とか、旅の行き先とか、そこで出会った人々とか、なんかそういう人たちが結局巡り巡って今繋がっているし、で、記憶、もちろんそのいい思い出とか楽しい思い出みたいなものたくさんあるし、写真も残ってるんですけど、何よりそこでの経験がただの記憶だけではなくて自分の身体にまだあるような感じがするんですよね。だからその身体的経験としてそれが残ってるっていうのかな。うまく言葉にできないんですけど、なんかそういうところがあって、だから後悔はしてないんですよね。そのゼロで暮らしていたことに対して全く。むしろその時ゼロで暮らしていたから今自分はもう老後みたいな生活をできてるっていうかしてるんじゃないかなって思いますし。うん、でもね、まあ、とにかくそういうこう、リブ・ウィズ・ゼロってことを考えたわけですよ。で、まあ、マザー・テレサとか、やっぱりガンディとかね、偉大な人たちいますけど、マザー・テレサもやっぱり、もう服はサリー2枚だけ、白いサリーを2枚だけ持って、それを交互に着るみたいなことをやりながら、慈善活動ですよね。もう本当にもう、ただ与える。で、得たお金は全て寄付する。で、目の前の人を助ける。みたいなことをやっていたわけで、自分でその一切その資産みたいなものは蓄積しなかった。それでも生きたわけですよね、ああして。なんか、そっちのあり方っていうか、もうありなんじゃないかなって思ってるんですよね。だから、もちろんその、日々の生活っていうか、は大事ですよ、それは。で、もちろん食えなくなるしね。本当にお金ないと。で、本当にお金ないとこのネスカフェも飲めなくなるから、日々の日銭を稼ぐっていうのは大事なんですよね。やっぱね。ただ、この本の中で言ってるその思い出作りっていうのが必ずしもお金がないとできないって、そう考えるのは間違いなんじゃないかなって思うんですよ。だって自分だってそのお金がない時にね、それだけたくさんの思い出とか行動とか挑戦ができてたわけだから。うん、だからなんかその45歳になってその島貸し切ってバースデーパーティーをやるとか、そりゃやりたいですよ、僕だって。やってみたい、それなんか面白そうですよね、それはね。うん、でも、それってお金がものすごくかかることで。でもなんかその、そういうことじゃなくて、その日々の営みの中で、ゼロで生きながらも、楽しいこととか、挑戦をしたりとかっていうのは、可能だっていうこと。うん、なんか、そういうところが、までは語られてなかったなと思って。うん、だからそういう意味で結構その、まあどうしてもその、まあ FP っていうか、ファイナンシャルプランナー的な考え方っていうかな。うん、ある程度貯めて、ね、4%とか6%ぐらいで、インデックスを切り崩しながら、生きていくみたいな。うん。なんかそういうところを考えましたね。で、あとは、その自分の寿命を計算してみるのもいいみたいなことも書かれていて、うん。で、実際ね、その、生命保険会社の計算ツールとかあるんですよ。で、僕もこれやってみたことあるんですけど、81でしたね、僕ね。うん。いろいろね、その入力していくと、その、酒飲んでるかとか、タバコを吸ってるかみたいなこととか、その運動習慣とかいろいろ入れていくと、そういうこう寿命が出てくるんで、で、81とか2だったんですよ、僕が。で、つまりあと40年ってことですよね。折り返しはとっくに過ぎていて、うん。でもなんか、僕はその、一番やっぱ本で書かれていたことが、その仕事をしすぎたことにみんなその死ぬ時に後悔するんだみたいな。うん。働きすぎっていうことに対して一番後悔する人が多いと。で、なぜ若い時にもっと働かなかったんだろうって。なぜ体が動く時に旅に出なかったんだろうって。なんかそれはね、
結構同意するところがあって、やっぱり。僕もだから20代で旅ができたから、旅できて本当良かったなって、なんかそこだけはね、なんか思うんですよね。沢木耕太郎さんのね、深夜特急ってね、有名な旅の本がありますけど、ああいうのを学生の頃に読んで、で、19か20ぐらいの時に一番最初に台湾入って、そこからインドネシアのバリ島に行ったのが、僕の最初の海外経験だったわけですけど、でもなんかその本を読んでて、やっぱそういうアジアを旅する、バックパッキングするみたいな、なんかそういうことがね、まだギリギリ残ってた時代なんですよね。僕がやってたその90年代を超えて2000年代の初頭みたいなところ。20年ぐらい前ですけどね。今だからそのコロナ禍になってから一気にそのフェーズも変わったし、インターネットが、盛り上がりすぎて、そのなんか海外に行く意味とかね、なんかそういうものがものすごく薄れている時代だと思いますけど、あとまあ円の力が弱くなってるっていうのもあるでしょう。でもなんかそういう20代の時だからこそ感動できたし、楽しい経験ができたなっても思うんですよ。で、沢木耕太郎も多分ね、27とかなんですよね。旅に出てる年が。で、それでそのシルクロードを通って、ヨーロッパまで行くわけですけど、なんか、やっぱその27っていうね、なんかやっぱ結局その20代で行ってるわけで、なんか、その僕もね、なんか最近、なんか別にその旅っていうところよりも、自分のその精神世界っていうか、ちょっとあまりその話しすぎると危ない話に行くんでね、あんま話さないんですけど、まあヨガとかやり始めて、やっぱりその瞑想とかするようになって、自分のその内面世界への旅みたいなところの方が楽しくなってきている。まあもちろん旅も好きなんですけど、でもなんかそれがこの20代の頃の、なんかその新鮮さというか、そういうものが失われているなっていうのは感じていて。で、あとはその自然の中に入るとか、うん。なんか、そういうところの方が、旅よりも面白くなってきてるんですよね。だから多分そのハイキングが入ってきたりとか、なんかそういうことになってると思うんですけど、まあちょっと何言いたいか分かんなくなりましたけど、まあ多分僕がもうちょっと、まあ20代とかだったら多分旅をひたすらやるような感じに、感じのチャンネルになってたのかなって思ったりもしますしね。まあそんな感じで考えました。ダイブイズゼロに関してはね。やっぱりなんか、犠牲にしがちというか、この現在を軽く見がちってのは、これまあ自分自身もそうですし、誰にしもあるなって思いますね。だからまあいつも言ってるように、誰かと会うときはもしかしたらこれ最後かもしれないって結構僕は思ってたりとか。で、結局その、意識をすることが大事なんですよね。自分の時間が有限であるし、自分の残された時間っていうのはそんなにないっていうね。で、それに自覚的になれば、もっと今の環境を良くしようとしたりとか、もっと物を減らしてチャレンジしたりし、そういうことに多分動くはずなんですよ。まあどうしてもその平和な日常みたいなところを続けていると、それがね、わかんなくなってきますよね。だから自分自身も、まあ一番最初に独立したのが29とか30ぐらいの年でしたけど、だからもっと早くね、独立をして、起業をね、しておけばよかったなって今でも思います。今年になってね、ようやくその会社作りましたけど、あと5年早ければ、なんかまた違ったことができたんじゃないかなとかね、思いますし、でもそれはね、わからない。今だからこそ、できたっていうのもあるし、で、この間ね、他のね、誰だったかな、中野さんだったかな、起業家というか、有名なね、経営者の方話してましたけど、
やっぱりその20代の頃に起業して生存する確率って結構低いみたいで、やっぱまあ経験値の単に問題だと思うんですけど、でも、当たるときは当たるっていうか、そのマーク・ザッカーバーグとか、例えばそのスティーブ・ジョブズとか、もう若い時からやってるわけですよね。だからそこってものすごく難しいんですけど、リスクを取れる、若い時は。でも、生存率、会社の生存率で言うと低くなるっていうね。で、30を超えて、あるいは40過ぎてから起業した人たちは、やっぱり経験値があるんで、会社の継続自体は長くなるっていうね。まあそういう統計がある中で、まあどっちがいいのかなって思うんですけど、でもまあさっき言ったように本当にまあ、ずっとその誰かの下で働くとか、自分が好きでもない仕事を続けるっていうのは本当に辛いことだと思うんで、でもその辛さの中で、だからその、こう思い出を作るとかね、なんかそれを同時にやるって、まあ結構ハードルが高いなというか、まあ今そこだけ考えると難しいなって思うし、自分がどうやってそれをやってたのかわかんないんですよね。思い返してみても。頭おかしかったっていうのが、まあ功を奏してたっていうのかな。まあ、それはあるかもしれないし、あとは日々のその踊りとか走りとか、なんかその日々やってることみたいなもの、ルーティンみたいなものを、がそれの助けになっていたっていうのは、まあ、あるとは思いますけどね。なんかそういうことをまあいろいろ考えました。で、毎週ね、ニュースレター書いてるんですけど、今日のレターはそういう、その、ダイビズゼロをちょっとテーマにして書いてみたので、そちらもね、ちょっと文章だともうちょっとちゃんとまとまっているので、読んでみてください。もっと深掘りの記事はコアメンバーシップで書いています。はい。で、そうですね。まあそんな感じですね。あまり長くなってもあれなんで、今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。また次回お会いしましょう。バイバイ。